静内川は、北海道日高振興局管内を流れ太平洋に、そそぐ二級河川で静内川水系の本流である。上流域は、日高山脈襟も国定公園に指定されている。北海道日高振興局日高郡新日高町と、十勝総合振興局河西郡中札内村に、またがる日高山脈支脈のカムイエクチカウシ山付近より、 恋牧ビチャリ川として、源を発した後に、ペテガリ岳付近より源を発する恋角ビチャリ川との合流点で、2、目なし別川と故障を変えて、貯水量道内2位の高圏ダムから、静内ダム及び総川ダムを経て、なめわっか岳付近より源を発する春別川との合流点であるの親付近で、3、静内川と再度故障を改めて、 新日高町静内地区を貫流して太平洋に注ぐ。旧名は染めたい川で、その由来は以下のように小説ある。静内の由来については静内の歴史を参照。上流部は日高電源一貫開発計画の中心河川として、北海道電力により電力供給と洪水調節が行われており、いぶ総合振興局及び日高振興局、 館内向けに5カ所の発電所から総災害出力約30万300キロワットの電力供給が行われ、発電用水のみならず灌外用水及び、水道水としても利水されている。水力発電の詳細は、以下の項目を参照。括弧内は、流域の自治体原頭のカムイエクウチカウシ山より、俯瞰する小恋牧種チャリ川の部位時刻。ありがとうございます。